アルベドお兄ちゃんとレザーが来てくれたの。やったー、アルベドお兄ちゃん。おや、旅人とパイモン。クレイ、それにみんな、僕のはシンプルだったよ。妹のクレイは預かった。会いたければ金リンゴ群島に来い。完全に脅迫状じゃないか。そうだ、明らかに僕を脅迫している。うん、クレイも栄誉騎士のお姉ちゃんを信じてるよ。その質問はこの島にいた人に問うしかないね。人？神秘の魔王、神秘の魔王、南西の島で一人眠る。悪しき子が我を待たせ、夜が訪れ、星が昇る。欲深き精霊、欲深き精霊、月がぐるりと回る。三色の鍵を持つのは恐ろしい魚。秘密はそこに。ここまでおいで。うんうん、あるよ。あっちに変な島があるんだ。上に大きくて丸いものがあるの。あう、ごめんなさい。クレイはただ。変な装置に触れさえしなければいい。他にも面白いものがたくさん。それにみんな